より俺やばかったんだよ。俺もそんなにやばかったの？車の中は禁止ですけど、外からは40分までおはようございますいただいたから。そうなんですよ。いや、そこの顔が出てるけど、ちょうどね。車両のそうですよ。ホームになるところですね。ホームないんです。交換のいや、あそこまではいかないです。あの手前のカーブがきつすぎるんで曲がれないんで。はい。50センチ。